阪神、梅野がトップの巨人、大城に3000両差と接近、セ全部門で阪神勢が9円ジャックの可能性、中間発表。さ、ええんか、白状すぎるやろ巨人ファン。巨人ファンは大城休んで欲しいから入れるわけないんだよな。小林信者が大城選ばれないように梅野に入れてる。ノイジーも同格絶対入る。冷静糸原がオールスター。梅神が悪いわ、梅神は消えてな。いかんでしょ。梅野みたいなのが出てどうするんや。コバマンが梅野に入れてるらしいな。わろた。コバマンはアンチ大城兼任してるから、ネタじゃなくて本当にあり得るんだよな。もう好きにせよ。ちな成績はこんな感じや、差がやばすぎやろ。二軍の選手と大城を比べるなよ。大城は選手間投票か監督推薦で間違いなく出るやろ。問題はリーグ3番手の捕手が誰になるかや。どうせプラス1で小林が選ばれるやろ。うおうおうおお。復調してるから普通に堂々と出場しそうなのがあれやな。一割台で復調は草。巨人ファンの大半は小林に入れるか、そもそも投票しない。秋山以外全員阪神やん。もう珍しかすだけにやらせて、他の5球団は練習でええやん。それでぐいやねん。3回目の様式日や。阪神選手疲れさすための他球団の票ちゃうんか。毎日一人で何票でも入れられる選挙って考えたらすごいな。それだけ価値のない投票やイベントってことの証明やからな。スタメン全員阪神でセンターだけ秋山が守ったら草。オールスターとかただの嫌がらせやろ。休みたいのに出たいと思っとる選手おらんやろ。大城出過ぎたらバテるから、オールスター休養大事にしてほしいわ。Twitter の阪神ファンが小林ファンが大城選出を防ぐために梅野に入れてるって言っとったわ。